はい、ゼッケン19スタートいたしました。谷口亮選手、ゼータスポーツ RX7、ゼータスポーツからのエントリーです。ゼッケン10、谷口選手ですね。第1ヒート1分34秒でした。はい、ゼッケン18、タイムは1分35秒326、1分35秒326。残念ながら2秒ほどタイムダウンですね。はい、ゼッケン25車スタートいたします。上田貴文選手、スプラインダンロップデイズ低骨 NSX ラリーチームクロスロードよりエントリー。上田選手のタイム1ヒート目1分34秒でした。はい、第1ヒート目のタイムのトップは1分31秒を目指してください。パイロンをまた引きずってしまいました。ゼッケン19。大損害、送電管吹っ飛ばし。